登録者500万人、フィッシャーズの、奇跡と YouTuber のこれから、フィッシャーズ、皆さん知ってますか？尾崎さん知ってますか？フィッシャーズ。知らないですか？フィッシャーズというのはですね、去年、日本でナンバーワンになった YouTuber です。ヒカキンさんを抜いてね、ヒカキンさんはじめ社長を抜いた、フィッシャーズっていうのはこの7人でやってます。YouTube 動画投稿して広告収入を得る YouTuber 子供たちのなりたい職業の上位に入る、今3位です。小中学生の男の子がなりたい職業3位、女の子が9位だそうです。若年層の憧れの存在だ。7人組のフィッシャーズがね、チャンネル登録者数5万人を超えました。さっきね、梶原さんも言ってたけど、テレビとかね、歌手デビューも果たしてね、これ真ん中の人がね、シルクさんっていうね、リーダーなんですけど、もともとこの人たちは、この人から始まったんで、1人だったんですけど、で、どんどん増えていって、今7人。これ、シルクさんね、リーダーです。有名になってやろうとか、稼いでやろうとか考えないで、楽しいと思えることを最優先に続けてきたから、YouTuber として食べれるようになりましたと。で、この世界で長く続けていくには、このやり方で良かったのかなと思っています。どうですか、高橋さん。金って言ってないですか？金が欲しいって言って動画作ってませんか？大丈夫ですか？金が欲しいって作ってる。作ってる。ダメですよ。これ書いてありますよ。私もです。シルクさんの楽しいと稼いでやろうとか考えないで、楽しいと思えることを最優先にしたら成功した。すげえな。ちなみに7人でギャラを分ける。いや、ギャラはあれですよ。ちなみにね、フィッシャーズもヒカキンさんと同じユームの所属なんで、給料制です。で、この人たちはちなみに昨年度の売り上げが1億超えて日本一になったんですけど、今、広告単価が下がっていて、実はヒカキンさんが一時期2億円超えたって言ってたのが今半分ぐらい下がってっていうことです。はい、でね、この人は、まあこれね、2014年5月の今から4年半ぐらい前のね、動画なんですけど、初期の頃のね、フィッシャーズのこのシルクさんのね、多分今の動画を真似するより、始めた頃の動画を真似した方がいいと思うので、今日この動画をね、紹介しようと思うんですけど、今登録者数509万人ですね。はい、でもちなみにこの動画、もう4年以上経ってるんですけど、768万回。すごいな。で、この動画がね、どんな動画かというと、こんな感じです。口ばく。雪だるま作ろうとめてね一緒に遊ぼうどうして出てこないの前は仲良くしてたのになぜ会えないの雪だるま作ろう大きな雪だるまあっち行ってあらわかったよちょっとカットしたんだけど。エルサ雪だるま作ろうエルサ雪だるま作ろうダメよ。ダメ。当時ダメよ。ダメ。どうですか、ヤナさん、これできそうですか？いや。私に振らない。どうですか、小宮さん、これできそうですか？いや、ちょっと、なんか、笑いのツボが結構わかんない。これ小学生向け、小中学生に大人気なんですよ。これ口パクって音楽の方は今どうあれ本物ですよ。これ大丈夫だね、本物も。まあただこれはね、挿入歌っていうか映画のワンシーンだからまあ良かったのかもしれない。本来ダメですよ。まあ一部だからいいのか分かんない。通過してるわけです。そこはね、一応通過してるね。これ4年前だから。売れてるから宣伝になるでしょ。でこれ聞いた人がこれアナと雪の女王の曲なんか面白いから買ってみようって思うかもしれない。じゃあ宣伝効果と思います。以前ねLINE でリトルマーメイドの口パクのさ動画見た。高橋さん見た？
LINE で僕が流した口パクの完コピの映画のワンシーンを自分の部屋で口パクでやる。あ、それ面白そう。そう、もうすごい、それ僕好きで、みんなに見てねって流したと思うんですけど、そう、アメリカ人なんですけど、まあこういう最初は地道な活動から皆さん始めてる